準急中部国際空港行きです。ドアを閉めますのでご注意ください。次は大井に止まります。
大道町お出口になります。大道町の次は渋谷駅となります。電車の到着遅れの線路まで到着いたしました。お待ちください。大道町です。ドアを閉めます。ご注意ください。